やらないか。ダークソウル3ダウンロードコンテンツ第1弾続きをやっていきます。前回はラスボスのフリーレを倒して終わりました。なので今回はまとめと総括を行っていこうと思います。今回のアッシュス・オブ・アリアンデル、ボリューム的には結構小さめだったのかなと思います。そうは言ってもしっかりとまとまっていたし、あとは内容も濃かったし、個人的には大満足しております。あとはステージとしては、最初ゲール爺さんに連れてこられて、この雪原から始まったんだよね。めっちゃ寒かったけどな。だって雪山なんだもん、ここ。ほんでそこからモブキャラと戯れつつ進んでいって、でっかい吊り橋を渡って礼拝所ね。でそっから戻って下に降りていくとカラス村。なんだか仲間割れをしている時もいたけれども、どっかの武器の説明欄に火を守るために同胞を殺すとか、そんな文章があった気がします。でそのステージの強敵とか、あとはバンヘルムを倒して、ほんで雪の山道ね。ここも結構モブキャラが多かったんで俺はスルーしていきましたが、俺同じステージを 2,3 回やるんだけれども、最初は簡単にさらっとクリアして、ほんで2回目3回目の時にじっくりと探索するんだよね。初回から敵をスルーしすぎっていう風にチャチャを入れてくる人もいたけれども、これが私のやり方でございます。そんで進んでいくと礼拝所の地下につながっていて、そこにあるレバーをぐるぐる回すとラスボスへの道が開けて、バトルという流れだったかな。ほんでおまけとしては、この王者の墓守の狼を倒すと、あるアイテムが手に入るので、それを使って闘技場に行くことができるっていう感じだったかと思います。あとはいろんな武器とか防具も手に入ったしね。武器は10種類ぐらいかな。全部紹介するのはめんどくさいから、簡単に気に入っている武器だけ紹介すると、例えばこれだ。カラス刃、出が早いんだ。出が早い、これこれめっちゃ出が早くて使いやすい。あとはどれだ、これか、ジャベリンだ。夢が詰まってる。これ槍投げ、ピュこれこれはいいわ。めちゃくちゃ難しいだろうけど夢が詰まってる、いい武器だ。あとはこれか、カラス爪かな。猫ちゃんプレイができるんだ、これ猫ちゃん猫ちゃんプレイ、ニャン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 って猫ちゃんプレイができる、そんな武器でございます。あとはなんだこれか、これよ、わからんな。およくわからん。しかし何も起きなかった。よくわかんない武器だ。あとは新しい防具としては、まあ、結構面白いものも多いんだ。これなんかライオンのチンコみたいだな、これ、この帽子あとはこのパンツか。昔の変態装備が帰ってきた、見よこのケツを、やばくね彼の固く引き締まったヒップを見ているうちに、そんな変態じみたことを試してみたい欲望がクソみそかという感じですね。あとこのラスボスのフリーレは3姉妹だったのかな。この教会の屋根裏かなにお嬢ちゃんがいるけれども、それが妹だったかな、わからんが、ちょっと行ってみようか。なんだか絵を描くとか言ってましたが、絵は完成してるのかなこの格好で行くかこれお尻、ヤッホー、お嬢ちゃん、I wonder if Uncle Gale has found it. ゲール爺ちゃん、ん？ I want the dogs. 爺ちゃん、絵描けよ。松明？ん？松明？待てよ。おい。
はい。これでもう絵が描けない。松明ってなんだ？トーチか？これか？ほい。何も起きなかった。なんだろう？ロック音。何かあるのかな？松明？こうか？こうか？ほい！ごめんよ。ようわからんな。何かまだあるのかな。まあいいや。あとは闘技場か。闘技場は一番最初のステージから移動することができます。ちょっと行ってみようか。はい、やってまいりました。ほんでここのかがり火から、不死の闘技、1対1とか、あとはフリーフォール、2人、4人、6人、あとはチーム戦、2対2、もしくは3対3で対人ができる。ほんでランクが4つか5つあるんだよね。一番下がランクなしで、その上がうんこ色、ほんでその上がどうかどうで、その上がシルバー、そんでその上てっぺんがゴールド、金だね。で、なんとかシルバーまでは行ったけれども、俺はあんまりこれ好きじゃないな。結構ガチっぽいので、まあ、エストビンは使えないけれども、こう魔法で回復したりとか、結構ぐだることも多いし、あんまり俺向きじゃないかなっていう風に感じています。まあそのぐらいかな、今のところは。まあこんな風に短くまとまっていて、今回良かったなと思います。次回のダウンロードコンテンツにも期待しています。それじゃあ今回はここまでにしときます。最後に高評価忘れずによろしくお願いします。コメントはすべて目を通しておりますので、ご自由にどうぞ。ご意見ご要望はツイッターまでどうぞ。それじゃあまた。